何？え？怖っ。とりあえずここで降りればいいんかな。スルー。絶対これ手摩擦で痛くなるやつよね。絶対嫌なんやけど。てかさらに下に来たけど、でもなんかめっちゃ外やね。で、向こう側に見えた宝箱がちょっと気になったけど。え？なにこれ渡れる？ひぃ、絶対言えないんやけど。てかこれさ、確実に、もし、こんな場所を渡らんといかんとしても、絶対外側に体向けんよね。絶対内側向くよね。え、ちょっとバランス崩したら終了やん、あれ。お、またなんかあったよ。お墓じゃなくて石碑あったんやね。朽ちた石碑に文字が刻まれている。どうやらかつてこの地にいた神の民が聞き残した記録のようだ。邪悪の神に従う剣毒の魔物たちは、この島に眠る神聖なる金属の鉱脈を狙い、なんとなく襲いかかってきた。この島を舞台にした戦いは激しさを増し、我らと邪悪の神の剣毒たちの間で、たびたび大きな戦いが繰り広げられた。平和だったこの島もすっかり荒れ果て、いつしかこう呼ばれ始めた。終わることなき天空の戦場と。なるほど。B ダッシュって思ったけど全然ジャンプやった。あれ、もしかして鉱石。え、違うかな。でもめちゃくちゃ輝ね、誰かおるよ。あれ、この場所に似つかわしくないバニーちゃんいるんすけど、これではないってことかな。いや、これか。絶対違うと思う。え？お兄さん、パクパクしない？ここで？はい。それじゃあ私についてきて。何？どっか連れてかれる。しかも動けないんですけど。見えんなるまで動けんってどういうことやねん。なんか罠あるやろ、絶対。絶対あれやって。え、違う？すごい、なんか、つつもたせ的な感じでさ、なんか、屈強な魔物とかがおるわけじゃない。さあ、準備はいい？なんで外に出てきたん？じゃあ、目をつぶっていてね。絶対魔物。緊張しなくていいのよ。力を抜いて、リラックスして。え、まさかの。ボイス？まあ、ボイスアリーナ。すっごい筋肉。ずいぶん長い旅をしてきたのね。大丈夫？きつくない？我慢できないなら遠慮なく言って。よし、できたわ。なんだなんだ。はい、目を開けていいわよ。あー、怖い怖い。普通にお姉さんや。何？えー怖っ。え、怖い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 。何？ガッツで飛ぼうぜ、気分はヘブン。え、怖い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 。バンジー？スン。ひもありやけんバンジーよね。バンジー。でもひもあるけん戻っては来れるんよね。ひー、死ぬ。パフン。パフパフ。いや、どういうこと？雲に。パフン。パフパフ。パフン、パフパフパフ、パフン、パフパフ。嘘ではないと。天空のパフパフどうだった？またやりたくなったら声かけてね。初めてのパフパフ。パフパフを、パフパフを初めて体験した者に贈られるめでたい称号。めでたいのか。てか、こんなとこで商売しよるんすね。いや、いいっす。こんなとこにおってもさ、人こんくない？どうやって生活しようやろ。食べ物とかあるんかな。特に木の実とか何にもないけど、その辺のモンスターやっつけて食べよったりするんかな。実はめっちゃなんか野生的な。怖っ。お、あ、この宝箱あるよ、なんか。ほらほら。あれ、ここ一番奥？
お、レシピブック、聖女の誓いを見つけた。聖女のティアラのレシピ、聖女のドレスのレシピ。イエーイ。え？え、で、あ、こっちじゃないんか。なんか鍵が必要な場所みたいなのあったよね、今。それはどうしたらいいんやろ。開くんかな？あれ？ん？結局こ、え、違うな、こっちか。待って、もうマップ、開いた時と閉じた時、見え方が違うような気が。こっちね。オッケーオッケー。え、てか、あのお姉さん絶対魔物の罠やと思ったわ。魔物が化けとるか、魔物のところに連れて行かれるか、みたいな。普通の人間やと思わんよね、こんな場所におるの。あ、これか。開くんかな？いや、開かねえ。扉には鍵がかかっている。え、開かないですけど？これどうしたらいいんやろ？上に行ったら鍵があるかな？あ、ここもなんか入れそうな。あ、なんか石碑あったよ、ここに。多分、合っとる方向に行きよったら石碑があるはず。朽ちた石碑に文字が刻まれている。どうやらかつてこの地にいた神の民が書き残した記録のようだ。この島は邪悪な神たちとの戦場となり、激しい戦いの末、島の大地に眠りし、神聖なる金属の鉱脈はほとんどが失われた。だが、いつの日か、わずかに残された神聖なる鉱石が、再び必要とされるだろう。その時のために、我らは守り続けよう。島の奥底に残された最後の鉱脈を。この命が大地の元に帰るまで。多分あれよね。あの扉の先に封印されとるってことなんやない？封印っていうか、もう鍵かけて、置いとかれてるってことよね。え？え？で、鍵は？え、ね、鍵は？読み終わったら鍵が現れるとかそういうことではないんすか？こっち？あの扉もしかして関係ないんかな？ストーリー的には。どこだ？マップ切り替わったな、また。え、またマップ切り替わっとるな。なんだ、どこに行けばいいんだい、これは。お、ヨッチじゃねえか、おい。あー、どうしよう、どうしよう。ようやく合言葉が見つかったのに、道に迷っちゃったよ。ここどこ？あれ、あなたは勇士様？はー、よかった。安心したよ。お礼にこれを教えてあげるね。合言葉が見つかったって何？ヨッチたちはもともと合言葉を持ってるわけじゃないの？ヨッチ自身もなんか見つけんといかん感じ？アユナは冒険の書の合言葉を教えてもらった。で、まあ今はね、ちょっと飛んでいけんけん、後で。始まりの祭壇のドムドーラの町が解放されたようだ。その冒険の書の合言葉があれば、ヨッチ村にある祭壇の間から冒険の書の世界に行けるはずだよ。そうそう、僕の他にも冒険の書の合言葉を探している仲間がいるはずだから、ヨッチ族を見つけたらまた話しかけてみて。それじゃあ僕はこれで失礼するよ。イエス様、これからも頑張ってね。よっち村のこと頼んだよ。ドムドーラってどこだ？何の時のやつ？時の水晶。あ、秘跡の眠る地へ。めっちゃわかりやすく書いてくれとるやん。イエーイ。あれってことは、あの鍵のかかっとった扉はマジで何も関係ないってこと？なんなん？超気になるやん。めっちゃ気になるやん。あの場所は何よ。はい、来た来た来た。奇跡の眠る地。めっちゃわかりやすくマップに記してくれとんね。え、この辺の石、あ、これってことか？え、もうこんだけ？やばいやん。これが、先代勇者ちゃんが手に入れてた鉱石なのかしら。おいおい、マジか。全然封印されてないんやね。何？神ちゃん、どうしたの？お宝？すげえぞ。こいつは各地に伝わる財宝伝説に登場する古の神の金属、オリハルコンだ。ほうほう。オリハルコンってさ、現実にある鉱石？なんか名前はめちゃくちゃ何回も聞いたことあるんやけど。なんと、オリハルコンじゃと。わしも文献で目にしたことはあるが、架空？この鉱石がそうじゃというのか。間違いねえ。お宝のことなら
俺の専門だ。世界で一番珍しい貴金属としてマヤからも散々聞かされてるしな。まさかこんなところにあるとはな。このオリハルコンを鍛えればとんでもねえ剣が作れるはずだぜ。あ、どうした。そうか、それが勇者の剣か。え、うん、そうだろうね。一体ここまで何しに来たと思っとん。アイノは伝説のオリハルコンを手に入れた。これで新たな勇者の剣の完成にまた一歩近づいたってわけだ。じゃあ次はサマディか。次の場所に向かおうぜ。ねえねえ、サマディの前にさ、あのよっち村行こう。よっち村なんか結構いっぱいあるな。どれでしょうか。世間には天空の花嫁ルドマンの屋敷。違うんすよね。エデンの祭壇と書かれている。ユバル族の休息地は行ったんやったっけ。え、行った、行ったっけ。ふん、あ、行ったような気がしなくもないな。え、あの化石発掘しあったところ。待って、一旦行っていい。一旦行っていい、行ったっけ。いや、来てないんじゃない？来てないよね。結局来てなかったんやったっけ。うるさい。あら、旅人さんとは珍しい。せっかく来てくれたのに悪いんだけど、今は何もしてやれないんだ。イバールの踊り手、ライラがよくわからない病で倒れちまってね。あの子のために祈りの踊りを捧げてるのさ。ライラってことはあれか。あの、セブンやとしても過去の世界のやつよね。あの、アイラのご先祖様やろ？キーファ兄ちゃんはユバールの守り手でね。神様に捧げる踊りを踊れるライラを守るのがお役目なんだよ。村を出るとき兄ちゃんは言ってたんだ。ライラは俺が助けるって。ユバールの守り手はどんな時でも約束を絶対に守るんだよ。僕信じてるんだ。キーファの名前が出たよ。キーファ。ライラは僕らの大切なユバールの踊り手。決して死なせるわけにはいかないよ。だから僕らは神様に祈りの踊りを捧げているのさ。どうかライラの病を治してくれってね。ぐす、私一生懸命踊ってるけど、ライラさんが元気にならないの。やっぱりライラさんみたいに上手な踊りじゃないと、神様には届かないのかな、ぐすん。今踊っているのは病の回復を願うユバール族の祈りの踊りよ。私の踊りが神様に届くといいな。あのテントの中で休みよんかな。ライラを助けるって息巻いて、夫のキーファが村を飛び出していったんだ。いつもひょうひょうとしてるあいつの辛そうな顔なんて初めて見たぜ。かわいそうな。キーファとライラは大恋愛の末に一緒になった夫婦でね。いつも仲良く幸せに暮らしてたんだ。それなのにこんなことになるなんて、神様ってのは意地悪だね。私はライラがどのタイミングでキーファに惚れたんかが全くわからんかったんやけどさ。キーファは最初から綺麗な人みたいなこと言ったけど。わしはユバール族の王様を務める者。そなたは旅の方ですな。よくぞいらっしゃいました。本来ならば旅の方を丁重にお迎えするのが我ら一族の習わしだが、今はそうも言っていられんのです。実はユバール族の踊り手であるライラが突如現れた魔物に襲われ、謎の病に侵されてしまったのでした。我らユバールの民も祈りの踊りを捧げ、あらゆる薬を試し手を尽くしましたが、ライラの病は一向に良くなりませぬ。さらにはライラの夫のキーファという若者がどんな病も治せる宝玉を取りに行くと旅に出ましたが、もう何日も戻らぬんです。キーファがでもまだ若者って言われるってことはあれか、別に主人公たちと別れてからそんなに経ってないんかな。いやでも子供とかは生まれとんか。婿殿は腕の立つ男であるのにこんなにも時間かかるということは、婿殿の身に何かが起きているのやも。察するにそなたは長い旅をしてここにたどり着いたのじゃろう。とすればかなりの手だれに違いない。キーファを見つけ出し、病を治せる宝玉を探す手伝いをしてはもらえんじゃろうか。おーおーおお、しますします。ユバール族の休息地にいる族長に、ライラの病を治す宝玉を探しに旅に出た、キーファを見つけ、その手伝いをしてくれと頼まれた。お、キーファ出てくる感じ？受けます。なんとご親切に、婿殿はどんな病も治せる宝玉がある採掘場に行くと申しておりました。何でもいろんな色の宝玉の中から、
緑色をした宝具を探すとかなんとか、これが手がかりになれば良いのですが。何それ、グリーンオーブとかそういうこと。それでは任せましたぞ、旅の方。どうかキーファーを見つけ出し、ライラの命を救ってくださいませ。クエスト、キーファよ、ライラを救えを引き受けました。でもいろんなのさ、こうやってあの冒険の書から生きよってさ、受けよるけど、どれも全然解決できてないよね。これ結構さ、いろんな世界に行ったりとか、いろんな冒険の書が増えんと先に多分進めんのよね。てかさ、ドラクエ7って元のやつもここまでのドットじゃなかったよね。苦しそうな声が聞こえる。はあはあ、苦しい。あなた助けて。ライラには会えないんすね。で、出ることもできんけん、またこれ多分新しく冒険の書が増えんと話が進まん感じなんやね、きっと。早く増えろよー。